なんちゃんだ。ナイスプラン。混ざり。これなかなか。お、あげた。血のらうまいじゃんよ。血のらあげるんじゃないですか。お、わざり楽に出てきますな。この辺で風抜いてやりましょう。4メーターだってやばい。4メーターはきついっすよ。やべえっすよ。西へ向けると時速10キロ切っちゃってるね。上げてみます。これやなんとか行くかもしれない。行かれる行かれる。ちょっと強いな。強いんだよ。上がってくれ。風強いけど浮かないです。サーマルがあんまりないですね。わお。やばいやばいやばい。大使大使飛んでるぞー。確認してくれー。
はい、逃げます。逃げらんねえよ。後ろからお釜を掘らないでください。はいはい。やばいやばいやばい。これ情報の強かった。外してます。よし、一回帰るか。
やばいな。はい。もう一人、前田さんが今準備してるんで、ちょっと待ってね。了解です。前って大気クリア大気。